こんにちは。ダンニー、ガメスです。モノクロームメビウスをプレイしていて、トカラの商人からイルカの油を持ってこいと言われて困ってる人いると思うよ。なので海豚の油の入手方法を2つ紹介するよ。1つ目は、イッケウル街道にある茶屋を正面から見て、奥に2匹いる青いイルカのモンスター、タニョイ、のドロップだよ。2匹倒して必要個数に足りない場合は、茶屋のヌコでセーブして、メニューからロードし直せばまた湧くよ。なかなかドロップしてくれないので割と大変だよ。もう一つの方法は、茶屋を正面から見て右の方に、しばらく進んでいったところにある最終ポイントだよ。ここで一つ拾えると思うから、最初に紹介した方法と合わせてやっていくといいと思うよ。以上、イルカの油の集め方でしたよ。参考になれば幸いですよ。